ウマ娘の魅力再発見。読者のコメントでわかるその魅力とは？ウマ娘の良さを再認識できるかもしれないし、別ゲームが面白くて二度と戻ってくることがないかもしれないし。とりあえずお前に損はないだろ？63プロウマ娘とかお気に入り登録してる話でここ数日更新行ったの。なんか話が重いな。作者の金銭に触れる事件でもあったんだろうか。うつすらせてた時期ウマ娘攻略系 YouTube チャンネルがサポカみかん走りの愚痴動画出してて臭いやもうそれ。今更や死後自身廃下金神異性なんだろうからある種ブーメランウマ娘も転生多くてげんなりしてる。まあウマソウルという公式設定を活かしやすいのは転生設定なのは確かだからなあ。読者の原作知識という名の競争が繰り広げられているこの時代、ウマ娘の魅力を最大限に引き出すためにはどのようなコメントが重要なのでしょうか。ウマ娘の魅力を再評価するために読者のコメントを取り入れてみました。ウマ娘というゲームには作者の心に触れるような事件があったのかもしれません。最近の動画は少し重いトーンになっているようですが、それは作者の思いが込められているのかもしれません。さらにウマ娘攻略系 YouTube チャンネルではサポートカードがみかん走りであることについての不満の動画が公開されており、それについての意見も出ています。ただし、動画を投稿している人自身は廃課金の上位性である可能性もあり、ある種のブーメランと言えるかもしれません。また、ウマ娘には転生という要素が多く存在しており、その点に関しても読者の反応は様々です。ウマソウルという公式設定を活かしやすいのは転生設定であることは確かですが、一方で転生が多すぎて飽きてしまうと感じる方もいるようです。このような読者の意見を踏まえて、ウマ娘の魅力を最大限に引き出すためにはどのようなアプローチが必要なのか考えてみましょう。競争が激しい原作知識の時代において、読者の心をつかむコメントが重要です。ウマ娘の魅力を再発見するために、ぜひ皆さんのコメントをお待ちしています。動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひ、あなたのコメントもお待ちしています。チャンネル登録もお願いします。